折り紙入場。ご会場にお集まりの皆様、こんにちは。我々東京都を中心に活動しておりますよさこいチーム折り紙と申します。さあお暑い中皆様大変かと思いますが、我々がもう少し熱く盛り上げてきてしまいますので、どうぞお体に気をつけてご自愛召されながらご覧ください。よろしくお願いいたします。さあ黒き闇夜に光をしていて消えゆく定めに何を知る。折り紙第2作メメント。無垢なキャンバスに道を描き、透明な未来を重ねて、絵筆はあなたの手の中に。セイパッパッ。さあ何を描こうか。真っ白なノートの一ページ目に景色を正し望む少年、その瞳の飾りが永遠に続いたのなら。重なっていく時の中で次第に魔法は解けていく。人に振り回され、敵に振り回され、時間に追われ、結果を求めて、ああきっと明日もまた変わらない一日が。瞳はガラス玉、耳は木のうろ、腕は空を切る。空虚なこの世界じゃ何を描けばいい。空白のノート、何もないページがどんな白よりも黒くて目を背けたくて、逃げるようにドアノブを掴んだ。ようこそおいでくださいました。あなたを愛する、あなたの愛すべき隣人から一つご挨拶を。いつだって見ていたよ、その一挙手一投足。さあ私にその手を預けてよ。さあさあさあ、あーやっちゃえやっちゃえ。さあさあ、たったにやかった。ねえ、この絵君が描いたんでしょ。本当にいい絵だ。ここに飾るにはもったいない。持って帰ってよ。君が本当に描いた場所に。
第2作描け。会場の皆様の声援に感謝を込めてありがとうございました。ありがとうございました。折り紙撤収。